山本と申します。僕はこのセンターでこの基盤技術開発というところを担当しておりまして、でここの、概要というものをご覧いただきますとこんな感じでいくつかあるわけですが、特に、私の興味はここにあります。で、本日はこの、中にあるこの2つのアリーとオリフィというのがあるんですけども、この2つのサービスについてご紹介をいたします。よろしくお願いします。で、この2つのアリーとオリフィというのはこのページのここにあるような2つのバナーでもクリックして、たどり着くことができます。でこれからそれぞれ一つずつ紹介をいたします。でまずオレフィルからです。でこのオレフィルっていうのは何をするものかっていうと、検索エンジンなんですけれども、ネット上にあるいろんな、ライフサイエンスに関連したデータベースとかソフトウェアを検索する検索エンジンです。でもともとこの、エンジンを作るモチベーションなんですけども、これは、ネット経由で入手可能な資源を効率よく検索したいということなんですね。これはよく、これまでさまざまなこう資源、ここでいう資源というのは、ここにあるデータベースとかソフトウェアとかのことなんですけども、が開発されて公表されています。でそれらのこのデータベースとかソフトウェアっていうのは、所在が URL で書かれていて、で、オンラインでこう接続していろいろデータを取得したりアクセスしたりできるわけですね。でその中でこういういくつかありますと。でこれをうまく検索できないかと思ったわけです。でそれらの、URL っていうのは、パムエド検索の対象ジャンルで発表されて、例えば NAR のデータベースイシューとかご存知の方いるかと思います。あとウェブサーバーイシューっていうのがあるのもご存知の方いると思いますけども、そんな感じでいわゆるその、ライフサイエンス系のジャーナルの中でこういったデータベースを開発しましたとか、こういったソフトウェアを作りましたっていうのは作った人たちがそこで論文の中でここに行けばアクセスできますよっていう感じで URL を書いている場合が多いわけです。なのでこの文献とその URL っていうのを簡単に検索できれば効率的にそういった資源を見つけることができるんではないかと思ったので、それを今回作ったということです。それがオレフィルです。で何をしたかっていうと、このメドラインを利用した文献と資源の関連付けということです。で、パブメドっていうのは皆さんご存知なんでしょうか。パブメドを聞いたことがない方はいらっしゃいますか。さっきから何回も出てます。はい、すいません。じゃあ問題ないですね。でパブメドっていうのは、メドラインっていうのはこの、微妙に違うんですけども、パブメドは検索エンジンで、パブメドの検索対象となっているのがメドラインっていう、書誌情報のデータベースなんです。でこれが今どれぐらいあるかっていうと、1800万件あるわけです。1800万件の、ピアレビュー査読付き論文の書誌情報が保存されていますということで、この査読付きとこの1800万件ということで、品質と漏らせがありますねということです。でそれから、パウメドの検索に対象になる論文文献っていうのは、実際に著者が書いてサブミットしてアクセプトされたらすぐにパウメドに入るわけですぐ検索できるようになるということで、即時性もありますということです。ということでこのメドラインを対象にして、さっきの URL とを結びつけるような検索をしましょうということです。でそれをすることによってどういった利点があるかというと、メッシュタームを利用した内容整理が可能。このメッシュタームはご存知ですか。これは聞いたことない人がいます。あ、大丈夫です。じゃあメッシュタームを利用して内容を知らない。ですね、メッシュタームっていうのはこのパウメドで検索して出てくる論文の一つ一つに対してキーワードがついてるんです。そのキーワードのことをメッシュタームっていうんです、ね、なのでその論文の内容を端的に示したキーワードで、それは、パウメドを提供している NCBI が付けてます。なので、著者が勝手につけたようなキーワードではなくて、このパウメドを管理している人たちが、内容を読んで一つ一つこの論文の内容はこういったキーワードがふさわしいということで付けてるメッシュタームっていうものがあります。でそのメッシュタームを使って内容整理ができるようになるわけですね、このメドラインを使うことによって。でそれからその、URL、よくソフトウェアとか Google を使えばすぐにいろんなそれとか検索できるんではないかと思う方は多いと思うんですけども、Google を使ってソフトウェアとかデータベースを検索しただけだと、そのデータベースとか URL がどんな
ソフトウェアがどんな人が作っているかとか、どういった、論文で発表されているかというのはすぐにはわからないわけですけども、このメドラインを使うことによって、そのソフトウェアとかデータベースがどういったジャーナルでちゃんと出された信頼性のあるものかということを簡単に、確認することができるということです。でさらに、パウメドにリンクがありますので、そのパウメドのリンクをたどっていけばアブストラクトを読んだり、さらにはそのアブストラクトからそのジャーナルの中の、パブリッシャーのページに飛んで論文そのものを読めることも起こるわけなので、まあ、関連知識もすぐに、取得できますよということです。というわけでもう説明は終わりなので早速使ってくださいということなんですけども、メドラインって小6ですよね、はい、そうです。小6の中にあの URL を書くっていうのはどのぐらいなんですかね、どれぐらい多いかってことですか、うん、今は1万以上ありますよね。だから本当はどのぐらいあるんだよ、本来潜在的にあるもののうち何割をカバーしているかっていうことですが、うんうん、それはですね、あなたの書いた論文は URL 書いた、書いてますけども、アブストラクトには書いてません。なので、これフィルじゃ引っかからないの？だけど、BMC バイオインフォマティクスというところに出したので、BMC は全部フリーで、オープンにフルペーパーで。じゃあそっちの方で、レスキューされてるされてます。はい、あ文字数限られてるからな、URL 書くのってなんかコストだよね。アブストラクトって何百字とか言われるやん。あ、いや、そういう、ものもあるんですけども、そういう制限がないジャーナルも結構ありますので、あとその、よく本当にこういうオンラインでアクセスしてほしいっていう人が出すようなその NAR のデータベース集とか、あれは間違いなくね、あれは全部出てますので、そこは完全にこう取れますので、あと、バイオインフォマティクスっていうジャーナルのアプリケーションノートっていうところにもよくこの、ライフサイエンス系の大事なインデックスが思われてるやつには書かれてる、書かれているということと、あと、もう一つは、例えば、ゲノムリサーチのような感じで、必ずしもアブストラクトに入ってこなかった場合でも、フルペーパーがフリーで取得できるものが多いので、そのアブストラクトによくあるもしくはフリーで取れるものの中に結構大事なものはすっぽり入るんじゃないかという考えで、まあ、これから全部入ってくるな、そうですね、はい、という感じで、まあ、そこそこいいカバーを率を上げてるんじゃないかということです。で、ここに Firefox を使っている方は、ここに Olefi の箱を、サーチを入れることができますので、ひとまず、Firefox を使っている方は、まずこの URL にアクセスしてみてください。で、右上にパコパコなんかこうハイライトができたら、Olefi っていうのを Google の他にもデフォルトの検索ボックスと設定することもできます。で、次にアリの説明をしますけど、まずはオレフィルを使ってみてください。で、なんか自分の関心があるものを一つポコって入れてもらえればいいんですけれども、特にすぐに思い浮かばないという方がいましたらば、例えばゲノムとか入れていただいてもいいですし、僕はテキストマイニングの興味があるので、テキストマイニングって入れてみてください。とこんな感じで出てきます。まあ、基本的にまあ表示は見ての通りで、なんとなく Google と似てるので、わざわざ説明することもないと思いますけども、これでさらにいくつか、ここで紹介したいことは、まあ、ここをクリックするとその本来のここで言うとペプタイドデータベースサーチっていう、まあ、ウェブサービスのページがあったわけなんで、ここをのページを見たいという場合はここをクリックすれば、この該当のページに飛べますと。で、それからここにそのこの論文に対して付けられているメッシュタームっていうのがこんな感じでありますと。で、これらをクリックすると何が起きるかっていうと、これの、メッシュタームの説明になっちゃいますね。なんかあの NCBI のページとかで行くと、ここでこのキーワード、今の場合はナチュラルランゲージプロセッシングっていう自然言語処理っていう、分野、研究分野のことなんですけど、このキーワードの説明がここに書いてあります。だからこのメッシュっていうのはこの NCBI っていうパウメドを提供している、アメリカ合衆国の機関ですけども、その人たちがつけてますけども、その説明が出てきます。一番工夫してると思われるその序列付けのところの話は出ない、
序列付けランキングの話です。それが一番で次のが二番に出てくるか。いや、ですね、それは、一番テキストマイ、この場合で言うとテキストマイニングっていう文字が、小さい中に集中して出てきているものが上に来るっていう感じですね。簡単に説明すると、だから長い文章の中であまりテキストマイニングっていう文字が出てこないと下の方に来ます。それが一番効いてる。基本的にはそれが効く。あとは、メッシュタームでも聞けますので、じゃあその、ゲノム短いゲノムしか入ってないのにさ、ゲノムゲノムゲノム、まあそれは鎖国がついてるから許してもらえないから、そういうのがあるんでまだいいんですよね。Google みたいになんか何でも誰でもホームページ上げて、SEO みたいな感じでいかにトップに来るかみたいなことをやることは一応できないと。鎖国のおかげで。なるほど。大丈夫。で、あと、一つのこの URL に対していくつか論文書いている人たちもいますので、これはここを、見ると分かりますね。これはみんな1件1件なんで、あ、これ4件ですね。この C パンって別に、まあ、テキストマイニングと直接関係なかったんで、これを伸ばしまして、こうパウメドに何件出てるかっていうのがここに分かりますね。1件、1件、1件。基本的には多い、1件が多いですね。それで、まあ、詳細を表示ってやると、ここで、実際にここで、パウメドのエントリーに飛ぶことができます。こんな感じで、実際に今の、URL を書いている論文のパウメドのエントリーがこれですということです。あと、それから、この右の方に、こう出てるよくありがちなタグクラウドですけども、これを何のためにやるかっていうと、まあ、この検索結果にどんなものが入ったかっていうのは分かりやすいっていうのが1点ですけども、その他にこれを使って、絞り込みもできますというです。で、例えば、まあ、ここのコンピューティングメソドロジーってこれは、まあ、こうクリックするとこのサーチボックスの中にこう条件が加えられて、でこれで以上の条件で検索ってやると、このコンピューティングメソドロジーズっていう名詞タームがついている論文だけを対象にした検索結果になるということです。ということで、とりあえず最初よく分かんない場合は、ゲノムとかそういう感じで一般的な単語を入れて検索していただいて、でその後にこの右に出てくる名詞タームのこうリストを見ながら、より自分の興味のあるものに対してクリックしながら絞り込みっていうことをしていけば、まあ、最初にあまりよく分かんなかったことでもこうクリアに分かりながら、自分の欲しかったものにたどり着けるんじゃないかなと思っています。あともう一つのお話はですね、ここにレートアベレージっていう文字が見えてますけども、これは、このサイトに対して、まあ、YouTube とかでご存知の方も多いかと思うんですけど、この、システムはよくできているとかいうときに5段階評価ができますよって話で、これをする場合はここのDBCS の提供している OpenID っていうものを取得しますが、この説明をしてると長くなってしまうので、これは統合 TV に説明がありますので、そちらをご覧ください。要は ID を取得するんですけども、その ID の取得の方法等についていろいろ説明が統合 TV に出されていますので、統合 TV の方で OpenID というふうに検索していただくと、使い方、作り方が出てきますので、それを見てください。まだ統合テレビ説明してない。あ、しないじゃあここで説明をします。ここに統合テレビってあります。これでいろんなこうライフサイエンスに関連する、まあ、データベースとかツールの使い方を動画で、解説しています。チュートリアルの集合ですね。でここにオープン ID とか入れると、こう出てくる。これですね。こんな感じで、この統合 DB を使い倒すためにオープン ID を取得するっていうのは説明で、ここで、動画でチュートリアルになっていますので、これをご覧いただいて、で、あ、こういうふうに、アカウントは作るんだなっていうのを確認していただいた後に、オレフィルのところに戻ってきまして、ここにその取得した ID を入れていただきます。そうすると、
ここにいろいろとコメントも書けます。コメントを書いたり、この星で5段階評価の中のこれは3つとか4つみたいな感じに、評価をすることができるようになりますので、お試しください。ここに、もしもコメントがあればここにコメントっていう感じで、まあ、同じ YouTube とかと同じようにコメントも出てきますね。あと、この辺は、まあ、見てみてくださいと。この辺はもしもここに対して別の誰かがリンクを貼ってれば見ますよと、はい、こんな感じですね。これは何をしたかっていうと、今の、ペプチドデータベースっていうこのサービス、このページですよね。このページに対してリンクを貼っているページの一覧です。なのでもしもこのページが、このサービスが結構人気があってたくさんのユーザーがあるよとすれば、ここの結果もたくさん出てきますんじゃないかなっていうことです。だからどれぐらいこの、ペプチドデータベースというものに対して関心を持っている人がいるかってことを、まあ、ある程度見ることができるんじゃないかということで、プレビューの説明は大体以上ですけども、何かご質問、コメントがありましたらお願いします。いいですか。次のアリーに移ります。アリーはこれですね。で、こっでアリーの今度説明に移ります。アリーは何をしているかといいますと、文献条項に含まれる、略語とその展開形を検索する検索システムです。で、まあ、大体もうこれで何をやるか分かるとは思うんですけども、このライフサイエンス分野の文献中には略語が、まあ、特に多いです。でそれは、まあ、その背景としましては、この研究者によって自由に略語が生まれる。そもそもだからこの分野ではやたら長ったらしい名前が多いんですよね。この正式名称、遺伝子名も長ったらしかったり、病気の名前も英単語にするとこうボコボコボコってついたりとかしながらするので、こう、どうしてもそれ長ったらしいものは頭文字だけ取ったりとかしながら、こう3文字の、略語にしたりするような傾向が強いわけですけれども、まあ、そういう感じでこの文献中にはよく略語が出てきます。でそんなわけで、そのあまり当然この1800万件もあるような、分野なんで、一人一人の研究者が他の人がどうやって略語を作ってるかなんてことを、まあ、全部知ることができるわけはないので、同じ略語がいっぱい出てきて、その略語が、まあ、多義語という形になってみたりとか、あるいは正式名称は一つしかないのに、書いてる著者によって別の略語を作っちゃったりすることも起きるので、まあ、類義語も出てきてしまいます。いうわけで、まあ読み手にとっては混乱してしまう結果となっています。で、まあ、よくあるこう例として PC みたいなのがあると、まあ、パーソナルコンピューターとかプライマリーケアとかプロステートキャンサーとかいろいろあるわけです。でそれからこれが多義語で、こっち類義語の例だとアルコホリック・クロニック・パンクレアチスっていうのがありますけども、そうすると ACP って書いてる人もいるし、アルコホリック CP って書いてる人もいたりするということで、いろいろと書き方が人によって変わってしまうということです。なので、まあ、それらを一応計算機を使ってざーっとその1800万件の文献のタイトルとアブストラクトをスキャンして、で、その略語とそれの展開形というものを洗いざらい持ってきてデータベース化しましたよということです。で、その時に、まあ、人間ならばいろんな表現、正式名称が書いてあって、でカンマが来て何とかって書いたりとか、いろんな、表記方法を人間はいろいろ読んでその場で理解できると思うんですけど、これは機械的にやってますので、あまりこう、そういろんな表現に対応しているわけではなくて、要は括弧で書いてあるものだけを対象にしてます。正式名称の中に括弧なんちゃらって書いてあるものに対して全部検索しているような感じになっています。なのでさっきの PC とかだと、この場合は例えばパーソナルコンピューター括弧PC 閉じ括弧みたいな感じに書いてあるものについて全部こう調べて、その中から、これはちゃんと略語になってるんじゃないかっていうものをある程度は、ふるいにかけながらデータベースを作っています。ちなみにこれもアリーっていうのは、僕ではね、別の
研究者が開発したこのアリスっていうツールがあって、それを使っています。このアリスっていうのがその今言ったように括弧とその前の内容というものを、ちゃんと的確に見つけ出して、略語と展開形のペアを取っていくツールです。でそのツールを使ってざーっと1800万件をスキャンして、データベース化したのを検索エンジンという形で提供しているのがアリというシステムです。ということで以上ですね。もう説明は終わりと、使ってくださいというものです。で、これも同じようにさっきの Firefox の右上の箱にも入れることができますし、こんな感じでアクセスしてもらえばその場で使えるようになります。この機能自体はすごい単純なので、あの深い説明はいらないと思うので、とりあえず気になっている単語とかいろいろあったら入れてみてください。で、よくあるものとして、まあ、質問のアクロニムの方を含むんだよね、はい、もちろんどっちでも大丈夫です。長い方知ってたらアクロニム知ってるよね。まあそういうことなんですけど、その長い方の一部の単語を入れて自分一致したものをでどういうものがあるかっていうのを検索はできます。 PPAR っていうのを朝出てたから入れてみて、はい、PPAR こんな感じで出てきます。それも単的な PPAR で合ってますね。単純になってる、うん、でかくしますか。一緒、これとこれは一緒やね。あ、全部一緒か、一応。これ微妙に違う表現方法があるんですよね、これ。うん、タイプがあったり、表が違うんだよ、文字。あと、まあ、バグもありますけど。バグも。でも基本的にはどっか微妙に違ってたりするんですよ。でその辺を見ながら、この人たちはこういう風な扱い方をしてるのかなみたいな。著者グループが分かれたりしていいかな。あ、これはハイフンがあるのとないんですね。ああそうか、これをだから同じにした方がまあ意味的にはいいんでしょうけど、同じにしなくてもいいのかなとか、隠れていろいろやらない方がいいよ。そうですよね、うん、だからもうつぶさにこう、こういう表現が実際文献にあるんだよっていうのを 見れるのがいいのかなと思って今やってますけどね。で、そうです、横の方、これは何かと言いますとですね、わかんねえなかなか、はい、何をしているかと言いますと、まあ、ここに例えば一つ、ほらPPAR という部分に対してこうプロキソームプロリフィレーターアクティベートレセプターっていう正式名称とか展開形が来たんですけど、この、PPAR をこの意味で使っている論文中に出てくる別の略語にはこんなものがありますよっていう狂気表現のリストになっています。なのでこれを使って、まあ、ある程度、まあ、分野を見ることもできますね。これに対してあこういうものも使ってるっていうと、この人たちのなんか研究の、向きとか研究分野に対する内容に対理解に対する助けになるかなと思います。でそれに対して実際にこの PPR をこの意味で使ってる論文のリストがこう出てきて、これがデフォルトでは発表順になっているので、一番最初にこの単語を PPAR というふうに書いた論文は1992年のこの論文ですよっていうことが分かりますということです。でこれクリックするとこのパウメドのところに飛んでいくと、93年にはもうそのダッシュの位置を変えてるやつが出てる、うん、そういうのが分かってこういいかなと。PF と聞くと皆さんは何を思い浮かべるんでしょうかね。例えば、アルクで SPF ってやるとこんなものができるんですね、略語で。多分これが一番有名なのかなと思います。この笹川なんとか台だと知らないですね。でこれをアリーでやると何が起きるか。一番多いのがスペシフィックパスデンフリーっていうのなんですね。だからライフサイエンスの文献の中では、紫外線の SPS、SPF ではなくてスペシフィックパソジェンフリーの意味の SPF が一番よく使われてますよっていうのがあるかと分かりますということです。で次が S フェイブフラクションということで、また違う意味ですよね。で3番目にようやくこのいわゆる一般的によく知られている SPF が出てきます。なんで、でしかもその狂気見れば分かると UV とか出てきてて、あ UV に関連してるんだなっていうのがすぐに分かるという感じで、まあ便利ですねというか、ご利用ください。